東日本大震災からの復興を支援する人々や被災地の現状に関する情報をお伝えするつながり通信です。今回は壊滅的な被害を受けた宮城県女川から生まれた運命的な一曲の歌についてお伝えします。漁船の名倉が青い波を咲き、牛尾の歌。この歌を作ったのは女川の漁師でありシンガーソングライターでもあった佐藤充さん。2011年3月11日、その日佐藤さんは港のすぐ近くにある会社佐藤水産で業務に当たっていました。ここ数年は中国の大連から研修生を受け入れ20人が業務に携わっていました。激しい揺れが襲った時、佐藤さんは怯える研修生たちにこのあと津波が来ることを伝え、高い場所にある神社に誘導しました。その後、まだ誰か残っていないかと危険を顧みずに会社に戻り、そのまま行方が分からなくなりました。55歳でした。そして佐藤さんが作った牛尾の歌が残りました。震災発生から2年半が過ぎ、ビッキの会のメンバーが作るビッキーズは復興を支援するというコンセプトの新しいアルバムにこの牛尾の歌を収録しました。牛尾の歌を僕らが歌うきっかけになったのはですね、女川の1年目の慰霊祭にビッキの会で参加させていただいた時に、お名前の方みんな知ってらっしゃる歌があるので、ぜひこれ慰霊祭で歌っていただけないかというようなお話がありました。この詩の歌を歌った時に会場の方が全員がプロだなと涙が流されたんですね。そのお顔を拝見した時に僕なんかも歌えなくなってしまった歌なんです。なのでちゃんと今回はその牛尾の歌を僕らに歌いたい、ちゃんと歌って皆さんにお届けしたいというのが正直な話で、それでこの牛尾の歌を作られた佐藤充さんという方なんですが、生前自分たちが地元の仲間のバンドを作って歌ってたという、そういう素敵な歌が牛尾の歌です。女川に生まれ女川に育ち、これからも俺たちはここで生きてゆく。この歌を佐藤さんが作った時にはまさか震災が起きてふるさとの皆さんをこんなにも力づける曲になるとは想像もしなかったと思うんですが、これからも皆さんの心の中で生き続ける歌なんでしょうね。国や人種は一切関係ありません。佐藤さんの行動力が命とは何たるかを伝えてくれています。親しみやすいメロディーです。口ずさみやすい歌詞です。一人でも多くの人に伝わってほしい、届いてほしい被災地の思いを奏でています。今回ご紹介した牛尾の歌が収録されたアルバムトリプルレインボーについてはビッキ子ども基金のサイトをご覧ください。この CD の収益は一般社団法人宮城ビッキの会が支援する東日本大震災で被災された子どもたちの支援活動に使われます。以上、つながり通信でした。